NHK 大阪拠点放送局の角秀夫局長は4日、定例の局長会見に臨み、今春、大阪局へ異動となった武田真一アナウンサー、53、について災害報道の第一人者。緊急な番組も安心して任せられると、首都圏での大規模災害時のバックアップを見据えた大阪局の機能強化の一つと期待を寄せた。NHK 大阪拠点放送局の角秀夫局長は4日、定例の局長会見に臨み、今春、大阪局へ異動となった武田真一アナウンサー、53、について災害報道の第一人者。緊急な番組も安心して任せられると、首都圏での大規模災害時のバックアップを見据えた大阪局の機能強化の一つと期待を寄せた。武田アナはニュースセブンクローズアップ現代プラスで MC を務めるなど NHK の顔として活躍。好感度も高い。一部週刊誌で、武田アナが自民党、二階俊博幹事長、82、へのインタビューの際、不快な思いをさせたとして、NHK 幹部が二階氏に忖度して、武田アナが左遷されたと報道された。各局長はご指摘のような事実は全くございませんと完全否定した。武田アナは4月2日から大阪から全国へ発信するニュースキンゴジ、金曜後 4.50、やお昼の列島ニュース、月、金曜後 1.05、などを担当。キンゴジ放送開始に先立って、3月5日に同番組の特番、54、50、を放送する。二階俊博幹事長、82、へのインタビューの際、不快な思いをさせたとして、NHK 幹部が二階氏に忖度して、武田アナが左遷されたと報道された。各局長はご指摘のような事実は全くございませんと完全否定した。武田アナは4月2日から大阪から全国へ発信するニュースキンゴジ、金曜後 4.50、やお昼の列島ニュース、月、金曜後 1.05、などを担当。キンゴジ放送開始に先立って、3月5日に同番組の特番、54、50、を放送する。Thank you.